はい。アーニャ様、カブさん、こんばんは。リプレイ1日終わりました。なんと、マザーデリア様と、隣の席でした。すごいですね。すごい、すごいですよね。席が隣で。で、はじめ間違って別の人が座ってたんですが、そこへテラ様と酒場様と一緒に登場してびっくりです。なんか、運命的な感じなのかなね。不思議な感じですね。すごい、そういうこともあるんですね。うん。やっぱりスピリチュアルがあるのかな。皆様にお土産もいただいてありがとうございました。羽生さん、すごい砕けたトークでしたよ。うん。先ほど、羽生くん会の方でちょっと読んできたんですけど、すごいね、新しいね。なんか、フラッグ、ブラックフラッグがあったり、羽生くんなんか、黒いフラッグを持ってる人がいるんですよ、とかな、いるんですねって聞いたり、結構ね、なんかね、なんかそういったトークだったらしいですよ。なんかね、新しい感じで。地元だからかな。また、よいしょって言っちゃってたし、マザーさんとも話してましたが、破滅への使者は、ノーミスだったと思います。うん。で、今日のところは、曲目の変更や追加はありませんでした。9日はどうなるのかな？はい、ありがとうございます。曲目の変更とかはなかったよ、ということですね。破滅への使者も、なんかさっきコメントこれもあったんですけど、余裕だったらしいですね。余裕のノーミスで、5連続、4回転とオイラーサルコーかな？も、決めてきたということですね。あとね、6分間練習の時も、なんか結構なんか、ちょっとこう、さらっとやったらしいですよ、今回なんか。だから、それもさっきね、コメントありましたけど、でね、いうのがありましたね。うん。ハニープーさん、リプレイミアリー初日、全プログラム、ノーミス、全プログラムですよ。全プログラム。すごいです、ですって。超えたね、優勝。うん。確かに、前回も結構ね、本当にこう、ミスが少なかったと思うんです。最後の方ちょっと疲れが出てしまったんですけど、全プログラムってことは最後までってこと？ハミーチンの死者だけじゃなくてってことかな、おそらくね。すごいですね。すごいですね。スタミナとかはどうだったの？で、前回はこう、はぁはぁってこう、息をね、したりがあったけど、今回そういうスタミナ不足というか、そういったところとかのやっぱり対策とかもしてきたのかなね。うん。あ、そう、あとね、花粉症らしいです、ハニー君。花粉症でひどくて、なんか、僕の鼻と交換をしませんかってね、そういう発言もあったみたいですね。うん。そういう砕けたトークもあったり、すごいです。全部ノーミスということだそうですね。すごい。あのプログラムをね、一人でやって、たくさんあるプログラム全部ノーミスですよ。いや、すごいですね、ほんとね。ね。すごいですね。はい。二日目もちょっと、九日の日もちょっと気になりますね。ね。うん。はい。あ、ヨウさん、カブくん声が枯れてる。あ、本当ですか？声枯れてるか？どうなんだろうね。明日は偉いこっちゃのリポートが入りますね。沼底の民の話が楽しみじゃ。うん。わばば寝る。カブくんも寝よう。いや、一緒にじゃないよ。明日に備えて遊びましょう。カブさん、お疲れ様でした。あ、皆さんですね。皆さん、お疲れ様でした。ありがとう、セバネですね。はい。ね、ほんとね、でもちょっと変な時間、今1時ですよ、1時ね。変な時間に起きちゃったんですよね。結構ね、午後は爆睡しましたね、とかね。ちょっとね、爆睡したという感じです。うん。はい。声ね、枯れてんのかな、ちょっとね、気づかないでしょうね。はい。ね。ユナさんから、明日スポーツ報知に出るかなと、カメラマンの矢口さんが入っていると、情報 X から、コンビニに走らないといけない、あ、コンビニですね。最近、羽生くんのファン、コンビニ走るっていうのは、なんだっけ、一つの伝統、で、なんだろう、あ、なってるんですよね。コンビニ、で、同じコンビニに走っちゃう、行っちゃうと、なんか恥ずかしいから違うコンビニに行くっていうね、そういうのがあるんですよ。はい。って、そういう感じで。ちょっと返信もちら見しようか。はい。ふふふ、走るよってね。うん。ハニープーさんから、カメラマンは矢口さんで、記者さんは小林麗華さんでしょうね。小林記者とのことという。この方は、ちょっと、あまり見られない方だなと思いますね。小林様、記者さん。高木さんはアメリカにゴルフに伝えに行ってて、今回は来られなかったとのことですね。はい。うん、アマザルリアさんも朝にスポーツ報知買いに行きます。はい。ということだそうですね。はい、うん。
はい。猫宮様、ゆずくんは常に今が一番うまいを更新し続けています。確かに、今が一番うまいを更新し続けて、皆様のレポも、レポが頼りです。私も見たい。うん。凱旋公演だから、より一層、気合が入るかな。それとも、地元だから、メムシーがより一層可愛い感じになるかな。ゴリアテ、アクアの旅路。エストボリス電気2はあったかな。なんかね、演目さっきコメントあったんですけど、同じだったらしいですね、今回ね。僕もエストボリス電気2をやってくれるんじゃないかなって、ちょっと期待はしてたんですけど、それはちょっと待って。なかったんじゃないかな、確かね。さっきね。ま、アーニャ様のコメントで、曲目の変更や追加はありませんでしたということなんで。ね、なので、そういうことみたいですよ。うん。やっぱり、リプレイを、の意味というか、その、に沿って作品を作ってきたと思うんで、まあ、あれかな？うん。エストポリス電気2の生演奏あるかなと思、ちょっとね、考えてましたけど、ありませんよということらしいです。悪魔の旅路もご利用でもなかったのかな、という感じですかね。うん。そして、今日は、ロバート・キャンベル氏、アメリカ出身の日本文化学博士が、会場でご覧になってたそうです。エミキゴ先生つながりとかあるという子ですね。ロバート・キャンベル氏という方ですね。はい。ロバート・キャンベル氏先生は、現在、早稲田大学の教授でもありますし、羽生さんともつながりがありますね。うん。アメリカ人ながら日本語の専門家、羽生さんの綴った物語をどのように受け取ったのかも気になりますね。ということはそうですね。はい。ロバート・キャンベルさんという方ですね。ご覧になってたという。これは生で見たということでしょうかね。はい。ということで、なんだ、招待とかかな。なんだ、何でしょうかね。映像でしょうかね。うん。はい。そしてですね、ムイピー様から、宮城初日公演を前に、羽生くんが受けていたインタビューが地元宮城のテレビで流れました。なるほど。宮城発の単独公演について、宮城でやるからこそ、より良いものを見せたい気持ち、皆さんの中に灯る感情の種類も全く違ったものになると思うので、僕は僕のスケートを全うできたらいいなと。うん。そして久しぶりに、グリリとご対面。カブくん、グリリ、覚えてますよ、グリリって。やっぺーじゃなくて、なんだっけ。やっぺー違う、やっぺーじゃない、なんだっけ。キヌグルミですよね。グリリってなんか話してましたね。天気予報だっけ？なんかキャラクターでしたよね。違うっけ？なんか、グリリって覚えてますよ、僕。名前はね、チャールプーヤさんっけな。違うな。うん。で、白いぬいぐるみか。白いぬいぐるみサイズのキャラクター。違う、全然違いますね。思ってるのと違いましたね。今日会場 にも行ってました。羽生くん、グリリを抱っこして、地元っていう感じであって、とても安心していますと言ってました。なるほど。うん。やっぱり特別な思いがあるんですね。羽生くんは新作のリプレイ T シャツを着ていて、髪の毛はさらっとちょっと長めでかっこいいや。やっぱりあの T シャツ買わなあかんやんってなりましたということですね。やっぱこう、羽生、地元で今回演技したっていうことも、やっぱり、あれかな、いろんなその、ね、やっぱり、まあ、なんていうのか、気持ちの面で、その、なんかあれかな？うん。いろいろやっぱりこう、あるのかな？うん。まあ、今回そもそもね、宮城公演は、最初には予定されてなかった可能性もあると思うんですよね。やっぱり、あのね、うん。たまわり、佐賀公演だったりはね、あれですけど、横浜公演もね。だけど、仙台公演って多分、でもどうなんだろうね。最初から決まってたのかな？最初は決まってたけど、公表はしてなかったのかな、ちょっと気になったやつしますよね。羽生くんの中では、もしかしたら決めてたかもしれないし、まあ、皆さんのお楽しみっていうことにね、してたかもしれないし、まあ、これはまたこういった話も、なんか後から聞けるんじゃないかなって、ちょっと思いますね。はい。というわけで、とっても、みんなに見てほしい。だからね、僕ね、このリプレイはね、すごくこの前も見て思ったんですけど、本当、ファンを超えて、フィギュアスケートを超えて、たくさんの方に見てほしい、リプレイしてほしいと思うんですよ。うん。本当に本当に。だからね、そういう感じで今日はね、特集をしましたけどね。皆さんにリプレイをしてほしいだと僕は思うんですよ。今本当にね、まあ、いろいろこうあったし、まあ本当にこう、うん、今、全世界の方がね、
本当にリプレイをするときだと僕は思うんですよね。だから、ちょっと特集しましたね。はい。ありがとうございました。バイバイ。